大泉洋のすごい言葉8選。何が起きるかわからなくても、とりあえずやってみよう。良いことと悪いことは同じ量だけ起こると思っているから。小さな不幸が続くと逆にニヤッとします。やめる美学よりも、ボロボロになっても続ける美学の方がかっこいいと思う。背伸びしても仕方がない。自分にできることを楽しくゆるくやっていけばいい。自分一人でできないことがあったら助けを求める。逆に求められたら助ける人になる。世の中がもっと人の迷惑を許してあげる時代になったらいいな。できない時は人の力を借りればいいし、人に頼ることは悪いことじゃないんじゃないかな。僕は自分に自信がないし、実力を過信していない。でも人や仕事と出会う力はあると思う。何事も続けることがすごく好きなんですよ。だって辞めるのは簡単じゃないですか。僕は時間に勝るものはないと思っています。